3000年前のエジプトのミイラの声が再現されました。イギリスのデイビッド・ハワードさんたちの研究チームは CT スキャンでミイラの生体の形を解析、3D プリンタで生体を作り声を再現しました。それでは古代エジプトのミイラの声をお聞きください。